はいどうも、ピオキングです。今日もですね、みんなでバトルやっていきたいと思います。星になりたい夢がでかいな。レース to the key、 これは多分、ま、鍵を制する人がこのレースを制すみたいな、多分そんな感じでしょう。よし、それじゃあみんな落ち着こうね。お疲れ様でした。ちょっと僕も送っておこう。よろしくお願いします。いいねいいね、みんなよろしくお願いします送ってみて。いや、ルイージ弟ナイス挨拶ですよ。でもちょっとルイージ遅れたね。よし、これそこにあれあんのか。ちょっと待って、よし、で、これ、一番右、左、おっと、よし、いいね、いいね、いいね、よし、グッ、で、右、で、次、キノコ、ヒップドロップ、よし、来た、で、もうヒップドロップ、よし、もう視界線抜けて、ルイージ早い、ルイージ早い、え、あ、これ、上戻らないけん、パターンのやつね、よし、どんどん上に上がっていこう、オッケー、オッケー、オッケー、いや、熱いよ、これ、いや、めっちゃ熱い、ちょっと待って、よし、あ、キノピア、そんなことすんのか、よしそんな、そんな食らわないよ、これ勝つでしょ、やったいや、あのキノピアの作戦なかなか受かったけどね。あの台風14号がね、来てるんですよね。また九州に上陸するルートで、ちょっと最近九州やられまくってるけど大丈夫かな。で、そのね、台風の名前がね、チャンホンなんですよ。チャンホン、何そのチャンポンみたいなね、チャンポンみたいだよね。僕最初ね、それ見た時チャンポンと思ってて、それな、食べ物みたいないや、台風がチャンホンで、そんな、いや、これどこ、え、これどこ、え、一番右、え、ここでいいの？ちょっと待って、え、いや、全然見てなかった。え、ちょっとコース名なんだったっけ、マジで全然見てないんだけど。うわ、これ左か、よし、ナイスマリオ、壁になってくれたね、ナイス塗り壁。で、ここを渡っていく。え、 1?1 でいいの？違う違う、これ違う、いや、よし、オレンジ、オレンジが正解。あ、まだ誰も行ってないね、オレンジ、ここですよ、ここ、ここ正解、やったいや、2連勝だね。あ、鍵、あ、ちゃんと開けるんだ。上に中間ポイントの旗あるの、かわいいね。のびのびたっていう顔じゃないね。マルチプレイヤー 2vs2 メリテネネ、いや、いいよ、これ2対2みたいな感じでしょ、多分そうだと思うんですよね。今度僕はピオキングだから、のびのびた、マリオ、マリオ一緒行こう。あ、あ、待って、あ、2対2なのに、あ、ごめんあー、ごめん、どうしよう、どうしよう、なんだこれ、なるほど、ここ守ればいいの、これ2対2じゃないよね、これ3対1じゃんあー、ごめんよ、まあこれテーブルテニス的な感じでしょ。ルイージかわいそうじゃない、あれごめんルイージ、ごめん、僕が左に入ったばっかりに、ごめんよルイージ。あ、来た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 、よし、ルイージ、ルイージ、ルイージルイージルイージ多分やられるでしょ。え、あ、なるほど、そういう感じで、よし、こっち3人いたら多分負けないよね、ほら、よし、オッケー、次渡りますこれ大丈夫か、これこれ大丈夫なのか。いや、僕右行きます。じゃあ僕右行きたいと思います。マリオのところに行きます。次はどんな感じ、開けて、マリオ開けて、開けてくれるよね、のびのびた、開けてって、ルイージが来るまで待ってんのかな、優しい兄ちゃんだな、マリオ。さあ、ルイージ来たよ、開けておこうね、開けよ、開けよ、何やってんのえ、何やってんの、待って、ルイージは何やってんの、てか、ルイージこっちに来てください。多分あんな顔して結構優しいお兄ちゃんなんですよ。ルイージは、え、ルイージ何やってんのかな。あ、チェインチョンプケーブン、トリプル C だね。さあ、このトリプル C、 うわ、ラグ、誰かラグ使いいるぞこれ、ちょっと待て、ラグ使い誰だ、ちょっと犯人誰だ、よし、キノピオ連れてってあげるね。3人3人1、遅っ、めっちゃ遅っ、
もう3、もう1秒がね、もう5秒ぐらいになってんの。ね、わかる？あ、キノピオ、連れてってくれる？え、待って、5って長くなかった今。ねえ、いや、3、2だけだったよね。え、あ、ちょっと待って。いや、ちょっと待って。よし。え、なんか、5なってないよね。え、初めてなんだけど、あんなラグ。え、面白いね。え、これ、なんか、サムネかなんかしようかな。え、めっちゃ面白いんだけど。意味わかんない、意味わかんない。今1どういうこと。え、スタート。え、もうスタートしてるよ。え、もうスタートしてるよ、任天堂。え、めっちゃラグいな。うち、任天堂も多分もうぶっ壊れてるね、今日。え、どうなってんだろうね。ここは、なんかアイテム、必須っぽいからアイテム取っていきます。よし、オッケー。待って、ほんとラグ。しんどいね、これ。めっちゃしんどいわ。で、左に行く。うぅ、くっ、いや、マジしんどい、これ。で、次左でしょ。いや、待って。いや、これ僕じゃないよ。で、僕めっちゃ快適なんですよ。いや、本当に僕じゃないからね、このラグ使い。誰ラグ使い。のびのび太でもないね。多分この中確かのびのび太いるんですよ。さっきのね、のびのび太さんは多分違うと思う。のびのび太が誰かわかんないけどね。で、次は下におります。んー、キノピオじゃない、キノピオ。そこで何やってんの。あ、持つでしょ。危な。うわ、絶対持たれたと思った。で、次、右。これ、どっか行け。よし。ごめん。ごめんよ、キノピコ。あー、キノピコ好きなんだけど、ごめんよ。で、次は右。エスプラスさんがルイージ？ちょっと待って、全然見てなかった。で、次、右か。よくやられないね。全然アイテム取ってってないでしょ、あの二人。ねえ、あ、今、ベコンって言ったね。ブンブンいるのかな？ブンブンいるのかな。いや、でっかいのいる。でっかいのいるわ。これはチャンスですね。あ、ちょっと待って。これ左に行きます。僕左に行きたいと思います。で、次踏んで、この辺、多分この辺でジャストタイミングで踏めると思います。くっ、このラグの中でのバトルはきついけど、いや、行かれたな。よし、すぐ追いつこう。ゴールかな。でもこれなんかゴールっぽいね。次は、え、見えない。グイジジ、くっそー、ルイージ持とうと思ったんだけどな。やるね、避けたね。で、次渡っていきます。よし。うわ、え、何今のルイージの止まったやつ。ラグ、多分ラグだね。そして今度は、うわ、ゴールか。これは負けたな。え、またのびの。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。